ますからね、舞台上からお客様の顔が、ダンサーさん、いいですね。ランウェイ歩いてみた感想、じゃあまず徳本さんからお願いします。いやー、めちゃくちゃ楽しかったんですけど、うん、肩ひもが落ちるというなで型ハプニングが、なで型ハプニングって言うんやそれちょっと終わった後に落ち込んでました。あーそう、あそれも含めてファッションじゃないですか、はい、いいじゃないですかそれ。西さん、はい、ランウェイ歩いてみた感想どうですか。はい、ブーム東京初めて1回目のランウェイに歩かせていただいて、うん、とても光栄です。めちゃめちゃ楽しかったです、うん、結構みんなの顔も見えたので、うん、楽しく歩かせてもらいました。ね、首すごいねそれ、うん、これちょっと首締まってますね締まってるぐらいがファッション的には素晴らしいですからそうですね、やっぱちょっとアクセントをつけたいなと思って、うん、そうね。さあそして田中さん、ランウェイ歩いていかがでしたか。はい、こんな素敵な衣装を着れて、うん、歩けて楽しかったです、うん、素敵ですね。めっちゃプーマーって書いてて、はい、普段からご着用されるんですかプーマは。はい、スニーカーとか、私スニーカーすごい好きなので、うん、よく履きます。いいね。ご自身の素敵な衣装のお気に入りポイントを、じゃあもう一回徳本さんからいきましょうか。はい、どこがお気に入りですか。私は全体的にあのカラフルな感じで、ピンクのスニーカーがすごいチャームポイントになってるかなって思うんですけど、うん、ハワイアンなこの雰囲気が。ハワイアンね。しかもこれ実はタイトスカートがここまであるんですよ、うん、それをファッションショー用にミニに変えて、いろんな着方がまた発見できたなって、私自身も勉強になることが多くて。めっちゃ上までこう履いてるってことですか。はい、ウィッと上げてます、だから普段はこのタイトスカートはここまで着れて、うん、あのだいぶ大人っぽくヘルシーな感じに着れるようになってるんですけど、うんうん、私普段大人っぽいヘルシースタイルが好きなので、うん、個人的にめちゃくちゃこのワンピース形も綺麗でタイプです。でたまにはそうやってミニにもできる、はい、素晴らしいでございます。楽しめました、ね、さあ大西さん、ワンポイントなどこが気に入ってますか。全体的に今回のステージがトロピカルとスポーティーを掛け合わせた、うん、あの衣装なんですけど、みんな絶対どっかにこうやってお花とアクセサリーでトロピカルを演出してるんですけど、うん、私は今回カートにそう身につけていて、で今回のポイントはナイロンのトップスベストとナイロンのスカートがすごいナイロン&ナイロンみたいな感じで、ナイロン&ナイロン、ジョンソン&ジョンソンみたいなねえみたいな感じで、で一応スカートにも本当にうっすらなんですけどプーマのロゴが書いていて、すごい私はこれが可愛いなと思いました。これもあのこっちが右だけクシュクシュってなってるんですけど、左もこれ本当はリメイク今、うん、楽屋でしてクシュッとしてるんですよ。だから本当は片方ドラーンってなってて、そういうアレンジの仕方もすごい、衣装さんが楽屋でアレンジアレンジしてました。すごい、スポーティーとトロピカル、なるほどね。そうですね、今回みんなお花がついてます、どっかに。お前頭についてたり腰元についてね、素晴らしいポイントでございます、はい、さあ田中さん、お好きなところどこでしょうか。はい、このスカート実はトップスなんですよ。うわー、なるほど。で、この首を通すところをもう履いてバルーンスカート風にやってるんです。ここに腕があるんですけど、ほんまや、これを下から通して外にしてバルーンスカートっぽくアレンジしてます。首こうめっちゃ広げたってこと。 いけましたそんな細い自分え、でもいけました。いけるか、はい、あ、いける、あ、そうなってんねや。そう、こうなってんねや。あ、じゃあ失礼しました。こうやって履きました。あ、いいね、うん、で、それがポイントです。スカートに見えるけどトップスなんや、ほんまは。トップスです、これ。すごいですね、おしゃれでございます、はい、さあ、というわけで素敵なランウェイありがとうございました。以上、プーマステージでした。ありがとうございました。ありがとうございました。